ごい、こっち向いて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 、わーすごい、イエーイ、嬉しいに来ました。わーホンテッドマンションに乗ってきました。乗りました。あ、これこれこれ乗りました。乗った、怖かったよ。怖かった。一番前の列の真ん中だったんですけど、めっちゃ怖かったなって。怖かったです。あと、ビビ買いました。あ、ビビ買いました。調子に乗りました。ビビとね、ビビとね、白のふわふわ。あ、でもいい、マッコークリーナーです。ポップコーンです。キャラメルです。キャラメルです。400円です。これは400円。はい、覚えとけみんな。レギュラーサイズね。レギュラーサイズ400円です。ボックスケースは2000円です。めっちゃ綺麗。船めっちゃ綺麗ね。ねめっちゃ綺麗。やばい、カチューシャが飛んでいく。飛んでいくね。これ風とは不払いになります。前髪がやばい。ハゲチョビ。前髪がもう今から何だっけ、何が始まるんだっけ。テロップ出しておきますね。なんとか花火が出るんで。あ、それまだ、それはまだ、うん、まだです。あ、戻れる、戻れる。今からご飯を食べに行きます。クリスマスじゃない、なんだっけ、ハロウィン、ハロウィンのやつね。やつ、今日はそう、制服なんだよね。わかるかな。あ、わかるわ。わかるね。わかるね。かわいいです。わかるです。もうブレブレすぎて酔ったらごめんなさいね。もういい、酔え。私に酔いなさい。入りました。この見えるかな、スペシャル版。スペシャル、これはなんか肉、餃子まんなんですけど、ハロウィンのなんかミイラっぽい感じ、ミイラね、ミイラ、ミイラな感じをモチーフとしてるやつらしいです。そうです。見えてる。あ、おいしい。ぽいこと言うわ。なんかシャキシャキのなんかが入ってる。で、おいしい。何かわかんない。ね、美味しいよね。餃子って感じ。あ、餃子だね。まあ見える。な感じ。めっちゃ美味しい。シャキシャキの何と思う？玉ねぎ？玉ねぎか。うまいですね。真っ黒、紫だね。紫の浮き輪まんで、チキンが入ってるんだっけ？なんか照り焼きチキン味って、照り焼きチキン味らしいっすね。ドナルドが魔法をかけてるみたいな感じ。あ、なんかそうなのかと思ったら信じちゃったよ。ほら、穴開いてるよ、浮き輪だから。うん、さっきのやつの方がうまいな。え、でもわかんない、これ照り焼きチキンですかって言われたらさ、いや、わかんないわ。照り焼きチキンってちょっと甘くない？うん、うん、肉まん。うん、うまい。さっきと違う、こっちの方が肉まんって感じ。海底2万マイル、もう一気に落ちます。2万マイルまで降りてます。みんながいつも並んでるところが今1マイル目ぐらい。誰もいません。あ、気持ちいい。気持ちいい。あ、めっちゃ気持ちいい。迷い込みました。迷い込んだ。本当はマーメイドに来たかったんだが、アリエルになりたかったんだが、そうジャスミンになっちゃった。そう、さやよりにマサヤが来た。うわ、お猿だ。すごいお猿さん。で、写真スポットとかはスルーして、写真スポットで待機する。2人のボスとかいる。確かに頑張って頑張る。さや、はいはい。かわいい彼氏目線。さやの彼氏になるとこんな感じです。ごめん、めちゃくちゃカメラ撮れた。
何が見えるかな。あんまり何も見えない。私が映ってる。あ、こうなってみんなか。はや、こうやって見たら目が離れすぎて写真家のようにしちゃった。ベリーサッツ。これさやの彼氏目線動画にしようかな。もう1個もしてほしいな。年収が500万円以上ある人は。やばいやばい。これさ、何、誰だろうね、これ。誰でも、なえなのちゃんがこの間猫のやつかぶり物つけてた。んー、マリちゃん。これあれじゃね、マリちゃんか。あの、いつかの、あのドラえもんにの映画に出てたわ、この人。ジューシーになりました。はい、帰りますね。どうでしたか、夜のディズニーは。今日はなんかお昼が豪雨で、なんか電車止まるぐらい豪雨だったんですけど、6時から雨が止んで、私たちアフターシックスで今日来たんで、超楽しめたよね。もう海底2万マイルとかマジで貸し切り勝ちで、人もいなかったね。そう、全部の乗り物タワーテラだけ20分待ちで、あとは待ってないね。全く待ってない。最高だったね。最高だね、マジで。アフターシックスでまだあとハロウィン期間数日あると思うんですけど、そう、お仕事とか学生さんとかでも学校終わったりとかしてから6時から来て、私たちみたいに制服着るのもありだし、高校生ならちゃんと仮装するのもありだし、ね、ガチガチのコスプレの人も結構いてすごかった、ね、そうそうそう、プリンセスとかね、マジでキャストさんなのかお客さんなのかわからんって感じだったけど、めっちゃいいと思います。はい、みんなもハロウィンのディズニーを楽しもう。グッデー。